あ、いけてる。いけてる。いけてるんじゃない。いけてるんじゃない。いいねしてるわ。これで火を起こす。怖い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 もう。これは結構使いたいと思います。出たよ。出たかな。一緒に切って。これは今日持ってるブラーと言いまして空気入れるやつです。すごい。やばいやばい。火がすごい。やばいやばい。すごいね。です。すごい。この音。すごいな。距離じゃなかった。うん。聞いてた、聞いてたからね。うがいっぱい。出来上がりました。うん、うまそうだね。うまいな。もうないです。
気がつかなかった。いやまだいける。全然やで。こっち側の。こっち側の。まだ。いけるか。なんか外でがあったらあれかな。そんなにちょっと、そこまで勢いよくは。いい感じじゃない。100均でセットある。持ち焼きやろ。持ち焼きじゃん。なんか便利トレイって書いてある。便利トレイ付き。丸網って書いてある。ネギが開きます。そうね。右がオレンジやん。そうそうそう。重た。重たい。何キロ？何キロもなかった。直火かな。さあ。ちゃんと焼けるかな。はい、焼けました。いい感じで焼けてる。焼けてる？今日なんこれ。焼けてますか？全然見ないよ。あ、まだちゃう？終わってみよう。ホクホクにはなってなさそうだけど。柔らかなってる。あ、いけてる。いけてる。いけてるんじゃない？いけてるんじゃない。いいねしてるわ。ちょっとあっち。あっちあっち。あっちあっちあっち。なんかいくよりや。